イコラブ大特訓中。さあ、イコラブ大特訓中始まりました、今日は MC のアンタッチャブル柴田さんがはい、お休みということで、代理 MC を務めさせていただきます。イコールラブではなく、諸柳さなこと申します。よろしくお願いいたします。イエーイ。はい、同じく MC をさせていただきます、イコールラブの滝脇翔子です。よろしくお願いします。イコールラブさん、イコールラブさん。はい、同じく MC を務めさせていただきます、イコールラブのアンニャこと山本アンナです。よろしくお願いします。はい、はい、そして今週のゲストが来ております。まあ、ゲストというか、まあ主役ですね。はい、はい、あのご紹介お願いいたします。皆さんこんばんは、イコールラブです。よろしくお願いします。イエーイ。はい、ありがとうございます。戻るんかい。戻るんかい。じゃあ諸柳さん、さっき退出された。退出された後に一緒で、ここからはイコールラブのも笑う。3回。イコールラブの諸柳さんがお送りしていきます。はい、よろしくお願いします。この番組はサードシングルもリリースしたばかりの私たちが、生存競争激しい、はい、アイドル界を生き抜くたびに必要な様々なスキルを身につけていこうという番組になっております。はい、ということで今日は柴田さんがお休み、前回の放送で行った〇〇の部屋トーク企画で代理 MC に決まった私たち3人が、仕切らせていただくので、皆さんよろしくお願いします。はい、今回の放送はあのサードシングル発売してから初めてということです。そしてそれで、北海道に行ったメンバーが半分ぐらいいると思うんですけど、皆さん美味しい食べ物食べましたか？たくさん食べました。いいな。アスパラ、アスパラ、サンキアスパラ、いいな。私行けなかった。チョビチョビもらったでしょ。チョビ。はい、そしてですね、今日はまだキアラちゃんがちょっと学校の用事で少し遅れてくるということで、はい、ご了承お願いします。お願いします。はい、ちょっとね、ちょっとね、出てきちゃうね。そこないでください。そして、はい、この前の金曜日にはショールームさんでニューシングルリリース記念の特番もね、やらせていただきましたが、はいはい、皆さんどうでした？イコールラブのメンバーだけでね、放送したんですけど、はなちゃんどうだった？いや、でもその時諸柳さんがいなかったので、はい、ちょっと心細かったんですよ。あ、そうなんだ。まあ、忙しいですからね。忙しいですか？なるほどね。そうですか。ぜひ次の時は来ていただきたいなと。じゃあ電話しときますね。よろしくお願いします。あ、そして、はい、あの、ちょっと、あれ、ちょっとお名前よろしいですか？ちょっと初めましてなんですけど。初めまして、オフランス渚です。よろしくお願いします。あ、すごい、あの、名前もちゃんと。あら、なんか、え、名前がすごいね。そうなんですよ。まあ、ちょっと一応ね、事情を知らない方のために説明しておきましょう。はい、はい、先ほど言ったショールームさんの特番の企画でね、ナータはね、改名したんですよね。はい、はい。あ、そうなんですよね。はい、これはご褒美なんでしょうか？はい、もちろん。え、ご褒美にしか見えないんですけど、ちょっとあのショールームの名前もオフランス渚になってて、ちょっとこれは罰ゲームなのではないかと思っているので、素敵な時代じゃないですか。しかも1ヶ月だけだし、ショールームだけなのでね、素敵な名前もらってよかったですね。しかも、私これ命名された時いなかったんですよ。そうですね。リアクションとか大丈夫だったのかな。私が、オフランス渚さんにぴったりの、オフランスさん、それが生放送でございます。はい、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 はい。え、でもさ、どこら辺がちょっとオフランスなんですかね。いや、みんなが決めたんです。みんなが決めたんです。でも、まあ、ね、オフランスに行くということだし、そうですね、フランス語っぽいやつない？そうですね、フランス人形っぽい。フランス語も話せるので。そうね、そうなんですよ。はい、そんな楽しく喋るのはこの辺にしましょう。はい、それでは企画に参りたいと思います。はい、今日は私たち3人がそれぞれに仕切る3つの企画を用意しています。はい、その企画に皆さんには挑んでいただきますので頑張ってください。はい、頑張ります。はい、それでは早速企画に参りましょう。はい、さあ、それではコーナーに参りたいと思います。イコラブ磨き中。イエーイ。はい、ここからはいつも
もやっています。イコラブメンバーにアイドルとしてのスキルアップをさせるため、さまざまな企画にチャレンジしていただく企画となっております。はい、今日は、私たち3人がですね、それぞれメイン MC を務める企画を3つ行いたいと思います。はい、そして番組最後に9人のこの9人の中で誰が一番頑張っていたのかをユーザーの皆さんに、はい、決めていただく、はいはいはい、投票で決めていただくところもありますので、はい、頑張ってください皆さん、はい、頑張ってください。まあ、それぞれの企画で爪痕をね残していくと MVP になれるかもしれないので、うんうん、皆さん頑張るようにね。はい、はい、いい返事。じゃあまずまず最初、私諸橋さながメイン MC を務める企画がこちらです。はい、じゃん、はい、ファンの心を一番掴むのは誰だ、5月の告白選手権。イエーイ。この企画は、まあ、アイドルといったら一番ねファンの皆さんの心をつかむということがね、うんうん、大事でして、ね、うん、いますけども、うん、以前もね柴田さんがお休みでメンバーだけでやった回もありましたけども、もうなんでこれが私がね、はい、メインでやるっていうかというとね、私はまあ一番ねイコラブの中でも最年長なので、うん、そうですね、まあ、いろんな声を見てきたわけですよ。なるほど。周りでね、はい、私はやってません、はい、アイドルなのでさすがですなので、はい、まあね、どういった感じで告白とかをね、していって、うん、はい、ファンの皆さんがグーってこう、あー可愛いってなるのかっていうのをね、企画でやっていきたいと思います。マークス会が始まったということで、はい、そこでもね、はい、こう大丈夫ですか？やっぱり大丈夫だから、諸柳さんの方が調子がいいあのね、まあ、お帰りになられてるね。握手会とかでもね、そういう言葉を言った方が、こう皆さんもね、キュンキュンするんじゃないかということで、はい、まあやっていきたいと思います。はい、そして、古来は5月というのはね、田植えのシーズンということで、どんな情報だってねそれこそ日本で稲作が始まった弥生時代から変わらないということで、はい、まあ、多分ですけど、はい、収穫に向けてこの時期に種を植える、はい、それは恋だって、あら、同じことなんです。そうなんですか何を笑ってるんですって考えたんですよそうだから恋の種を植えるには最適な告白シーズンということで、まあ、5月病とかもありますけども、うん、はい、そうですね、そんなん気にするでない、はい、冬とかありますけど気にするでない、気にするでない、うん、ということで、まあ、そしてね、はい、まあ、皆さんも大人になれば分かると思いますが、はい、その証拠にこの番組のねディレクターさんも奥さんと結婚したのは、はい、なんと5月ということで、関係あんのかな5月はやっぱ恋のシーズンなんでしょ。だから皆さん張り切っていきますよ。張り切っていきましょう。はい、ということで、まあ、皆さんここから、まあ、そんな前置きは置いといて、はい、ここからはすごく大事なことを言いますね、はいはい、今から9人には告白ゼリフをそれぞれ披露していただきますけども、はい、直接的なセリフ、例えば好きだよとか、はい、愛してる、はい、付き合っては全て NG となっています。ダメです。あくまで種を植えるような、これから恋が始まる、はい、おりゃこれから恋が始まるんじゃないかっていうね、匂わせるようなちょうどいいラインを、あの告白ゼリフを披露していただきたいと思います。はい、ということで、まず私がねこうお手本をしていきたい、あ、こちらか、そうです、こちらか、お手本をねしていきたいと思います。はい、お願いします。はい、じゃあいきますね。お本気モードだ。じゃあいきますね。あとがね、なんか私最近花粉症でずっとなんか目が赤かったんだけど、なんか今はすごいなんか顔が赤い気がする。なんでかって、それは君が目の前にいるからだよいや体も真っ赤でしょ。えっ名札も落としちゃった。まあこんな感じで、まあね、直接的な、うん、はい、あ、拍手ありがとうございます。あの直接的なね、あのことではなく、そうやった、まあ、季節をね、こう総比喩、さすがオフランスさん、比喩をね取り入れたらもっとポイントが絶対高いと思うんですよ。ということで、まあ、やっていきたいと思います。じゃあまず誰からいきましょうか。誰からいきますか。まあ、もうあの積極性もね、はい、求められますか。うん、あ、オフランスさん、さすがオフランスさん、さすがオフランスね。オフランスさん解明したんで、はい、楽しみだね、はい、楽しみ。じゃあオフランスさん、準備は大丈夫ですか。はい、あ、マイクは持っていくんですか。マイクは持たないで、私持たないで、OK です。はい、はい、ではそれではオフランスさん、あ、もう行っちゃいます。大丈夫ですか。設定とかシチュエーションありますか。 あの、幼馴染ですね。はい、いいですね。じゃあちょっとオフランスさん、ちょっと期待ですね。期待しちゃうしかない。じゃあそれでは、期待の星、うん、オフランスさんの告白ゼリフ、どうぞお願いいたします。はい、オフランスになってる。
ねえねえ、5月の花にさ、ゆずがあるの知ってる？あのね、ゆずの花言葉って恋のため息なんだって、はあ、私のため息、早く気づいてよバカ。バカがいいですね、うん、すごい気づいて欲しかったんだね、うん、すごいさすがオフランスさんはね、レベルが高い、改善してちょっと意識をね、こう別の意識になりました、はい、すごいよかった、ありがとうございました、ありがとうございます。最初からすごいよ、最初からさ、火を入れてきたよ、すごいですよ、ちょっとメンバーみんな焦ってるんじゃないですか、焦ってるでしょ、焦りすぎてる、ちょっとレベル高いよこれじゃあ次、次は、待って、おっと、行きづらいけど、佐々木さん、佐々木さん、いいですね、佐々木選手、はい、いいですね、どうですか、自信は、あるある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 、でもなんかあんまこういうのさ、あんまやらないぽくないぽくない、本当にやるよ、バリバリ好き、やるときはバリバリ好き、やるときはやっぱ違うのに好き、好き、期待大ということで、佐々木選手、よろしくお願いします、よろしくお願いします、チキンもう行くのね、それでは、さっきさ、出演者の方がいいですか、大丈夫、ちょっとさ、諸柳連れてきた方がいいね、諸柳さん、諸柳さんの方がいいかもしれないはい、では、シチュエーションはどうですか、あのね、パン屋さんを目指しているお二人、おー、最近感が欲しいということでね、珍しいシチュエーションいいですね、じゃあ、はい、マイカさんのシチュエーション告白ゼリフまで3、2、1、どうぞ。ねえ、私と一緒に塩パン発酵させない？おっと、おっと、なんだそれは、伝わりました？最近あのマイブームが塩パンなの、私パン屋さんになりたくなってきちゃったから、本当にそれはなんかキュンキュンするんですかね、キュンキュン、どうですか、発酵って、ヒユ、ヒユだよ、みんなすごい笑ってますけど、え、ヒユ、ヒユちゃんと、ちゃんとヒユですか、ヒユ、どの辺ですか、発酵って、発酵、何につながるんですか、大きくなるやない、なるほど、愛が大きくなるみたいな、愛を大きくしたいよっていう、まあね、こういうちょっとね、曲がったね、こう言い方、ひねくれた言い方もいいんじゃないですか、ひねくれたって、おい、忘れてこいよ、もしかしたらね、伝わってる方がいるかもしれないのでね、まあまあまあ、キュンってしたんですかね、はい、じゃあ次のメンバーいきましょう、さあ次、はい、あ、はなちゃん、いきます、はなちゃん、はな、さあ、じゃあ、はなちゃんのシチュエーションは何ですか？最初に、はなちゃんは早速行きますか、はなちゃんは直接は伝えないんです、うん、おお、ネット上です、あ、でもね、はなちゃんこうブログとか SNS とかね、はい、頑張ってるから、ネット住民なので、うん、だからそれをちょっと使っていこうかなと、いいね、あ、いいですね、いいですね、新しい、すごいいいですね、新しく挑戦してみようかなって思ったんです、はい、じゃあ、はい、はなちゃんの告白ゼリフまで3、2、1、どうぞ。失敗、失敗、失敗、はあ、また全然あいつツイートしてくれない、失敗、失敗、失敗、はっ、ツイートしてる、なになに、俺んちの猫がかわいい、かわいい、かわいい、この猫めっちゃかわいくない、私もツイートしよう、私もかわ、あ、嘘嘘消した消した可愛い猫に会いたいな、ツイート、リプが返ってきた、なになに、俺んちに可愛い猫いるよ、待ってた待ってた待ってた、ツイート、返信返信え、じゃあ私も会いたいな、あれよ、あの、帰らないでください、帰らないでください、ちょっとシュポシュポ言ってください、効果音が、効果音が気になってしまったんですけど、すごい、あの効果音はですね、はい、某 SNS の青い鳥の効果音なんですけど、こういうやつですね、こうやった時にあの音いいですよね、あの音みんな好きですよね、ちょっと聞かせてもいいと、ちょっと理解されてますか、うん、されてますよ、されてます、すごい長かったですよ、こういうのもあるじゃないですか、シポシポばっかり印象にあって遠回しに、はい、猫にも会いたいし、君にも会いたいよっていう、うん、っていうことなんですけど、伝わりましたか、伝わった、
伝わったんですよね。尻尾が伝わった。でもなんか今日レベル高い気がする。ね、すごい、みんな新しいみんな。そう、うん、王道でいかない感じですね。いい。あえて、あえて外しても。いいですね。あ、ここまでめちゃくちゃいいです。ありがとうございます。ありがとうございます。いやー、これはレベル高い。王道もでも見たいですけどね。まあね、じゃあ次のメンバー、お、タコマツ選手。お、じゃあシチュエーションは何ですか？早い聞くのが忘れないうちに忘れないうちにはい、そうね、はい、学校かな。おお、あ、これもしかして王道ですかね。王道ですか？さあ、じゃあね、じゃあ自信は大丈夫？自信はある？まあ、普通かな。それでは、じゃあひとみちゃんの告白ゼリフまで3、2、1、どうぞ。もう、だからさ、ちょっかい出すのやめてよ。男子がちょっかい出してくる理由くらいわかるよ。私の気持ち気づきもしないで。小学生かよ。もうさ、高校生になったんだから、今年の夏は楽しませてね。いいじゃないの。いいよ、いいよ。史上一番いいですよ、ね、いいですよ、すごい。いつもさ、結構人見てこういうのあんまりさ、なんかこうお笑いに走るじゃん。そうなんだよね。めちゃくちゃ良かったよ。めっちゃ良かった。もうファンの皆様ともキュン、めっちゃキュンキュンしてる。めっちゃ可愛いとか。いや、このタイミングで王道来たのいいね。え、めちゃくちゃいい。何があんのかな。ねえ、なんでだろう。何しようかなって。ありがとうございます。あ、ここでキアラさんが到着した模様です。いらっしゃい。斉藤キアラちゃんが来ました。お疲れ様。遅れてすいません。今日よろしくお願いします。一生懸命頑張ります。すいません。はい、はい、じゃあどんどん行きましょうか、告白、はい、じゃあ次は誰が行くかな。お、あ、先やって。あ、さすが。じゃあ余裕は甘い。おっと、鳥がいいですか？鳥がいいとこ。じゃあ鳥にしよう。じゃあ先にどんどん行きましょうか。じゃあ、のんのんにお願いします。はい、じゃあシチュエーションは何ですか？シチュエーションは、うん、学校、あの、放課後の教室に2人になった時、うん、あ、これも王道来ましたね。すごいね、王道楽しみ、楽しみ。どうかな、はい、どうかな。じゃあ、はい、のんのちゃんの告白出るまで3、2、1、どうぞ。私、ずっと言いたかったことがあるんだけど、私、君の心臓が食べたい。ちょっと待ってください。ちょっと待ってください。聞いたことがあるセリフなんですけども。そうですか。お、すごい大ヒットした。そうです。違うんですかね。違います。え、V が。V が。まあ確かに V か。心臓を食べたいってことは、心臓、心を食べたいってことですね。もう心臓。え、それは話が。サイコパス、サイコパス。じゃあどういう感じでしたの？なんか、わかんない。わかんないの？なんか心臓を食べたいほど好きっていうのを伝えたい。ちょっとヒントね。でも結構メンバーのこと結構食べたいって言ってるから、まあ、そういう感じなのかな。なんか多分そういう性癖がある。じゃあメンバーの心臓も食べたいのかな。メンバーの心臓は食べたくない。違うんだ。そこは。そう。V はね、なんかイオリの刃が食べたい。はい、次行きましょう。はい、次行きましょう。ありがとうございました。じゃあ、あ、リサちゃん。リサはね、こういうのめちゃくちゃ得意よね。ね、これこそ王道だよね。じゃあシチュエーションは何ですか？はい、シチュエーションは、はい、誕生日の前日で、の教室で、うん、こう一人でいるところを。あ、相手の誕生日ですか？自分の誕生日。はい、いいね。教室いいね、やっぱり。いいね。じゃあそれではリサちゃんの告白まで3、2、1、どうぞ。ねえねえ、明日は私の誕生日でしょ？私さ、ずっと友達が少なくて、本当に誰からもプレゼントもらえないかもしれないから、プレゼントくれないかな？明日期待してるね。おぉ、積極的。あげます。何が欲しいの？何のプレゼントがいいですか？何ですかね。指輪じゃない、指輪。急に重いじゃん。いっちゃう、指輪。昨日、あの、期待してって言ってたから。指輪。重いな。でもね、そっか、欲しいんだね。はい。え、
とてもいい、本当にありがとうございます。いいですね、はい、じゃあ残りわずかとなってきましたけども、あとは誰かな。あとはじゃあ次、おミリニャ。ミリニャもね、こういうの ねすごい得意性、すごい得意だから、そうやってハードル上げるから大丈夫。じゃあシチュエーションは何ですか。オフィスにしました。あ、大人、あら大人だ、ね、待って、シチュエーション強いですね。ちょっと大人な感じでやってみます。これは期待ですね。ありますね。じゃあ、はい、ミーニャ OK ですか、はい、準備は。じゃあミーニャのチャレンジまで、チャレンジじゃない告白まで3、2、1、どうぞ。残業お疲れ様なんでそんな眠い顔してるの。このコーヒー飲んで頑張ってよ。みんな帰っちゃったね。これからもこういう機会増えるといいな。ちょっと緊張しましたね、すいません。すごい、ちょっとこれから残業してもいいんじゃない。残業頑張ったら何くれるの、何してくれるの。想像にお任せします。すごい、すごい、これはいいよ。残業して、コメントがめちゃくちゃね、エロいってきてます。あら、よかったです。皆さんね、すごい想像してるじゃないですか。今さすが大人、いいですね。やっぱ大人は時間ね。ありがとうございます。ありがとう、いいですね。いや、いいですね。じゃあ次残り、オフランスさん、オフランスさんどうですか。本当に可愛い。可愛かったね。オフランスさんのね、ちょっとね、心の声が出ましたね、うん、じゃあ残り2人かな、キアちゃんと。いや、次は大人からの子供ですよ。あ、じゃあキアちゃん行こうか。じゃあキアちゃん頑張ってみるか。どうしよう、何言えばいい。キアちゃん、サラちょっと耳でこしょこしょってやってくれるから大丈夫。おいで、おいで、こしょこしょこしょって教えてくれるかもしれないから。好きとか、あの、なんかそういうの言っちゃダメだから。お、サラツンプロデュースですね。ダメかな、変なこと言わないでよ。やめてよ。最年少だから、最年少だからね。どう、キアラちゃんと判断してね。いける、どう大丈夫なやつ。いけるいける、これはいける。 OK これダメだったら私の責任となりましたけども。キアちゃん頑張って、いける。じゃあ頑張って。じゃあシチュエーションは、ま、言わない方がいいかな。おじゃあそのままで、じゃあマイク置いて。じゃあマイクこっち目に。じゃあキアちゃんの、皆さん温かい目でキアちゃんの、はい、あの告白まで3、2、1、どうぞ。私明後日テストなんだ。だからね、そのテスト勉強忙しいんだ。テスト勉強頑張るから頭ポンポンして。いいじゃない、ちょっといいじゃない、いいじゃない、いいじゃない、よかった、よかった。何がダメなのって感じ。難しい、いいよ、本当に難しい。いいよ、もう寝てて、みんな頭ポンポンしたい。はい、いいよ、入ってるよ。あ、じゃあさすが、よかった、よかったです、うん、じゃあ残すことは大鳥、大鳥野口選手、さすが。どういう風に来るんだろうね、楽しみ。でも私は本当にめちゃくちゃ王道なシチュエーションです、うん、おー、最後は王道で、そうですよね、もちろんね、はい、あ、いいですね。じゃあシチュエーションは何ですか。シチュエーションは、あ、題名があって、これがきっと運命の出会い。おー、言い方もいいですね。じゃあいおりの最後ですからね、はい、うん、いおりの告白まで3、2、1、どうぞ。いけない、遅刻遅刻、登校初日に遅刻なんて言語道断だよ。キャッ、ごめんなさい、落としましたよ、食パン。ちょっと、これ入ってきてください。これはもう、あー、ちょっと、え、最後にどうしてくれたんですか。キア助けに来た、その姉アルエテルのかな。でも結構王道な恋愛少女漫画にね、あるあるって。途中まではそうだった、途中まではそうだった。なぜ食パン、ねえ、落とした食パンが走ってるみたいな。ちょっとね、もうキアイちゃんの後だからね。ちょっとね、まあまあ可愛かったでしょ、まあまあ、可愛かったでしょ。いや、素敵なお二人でした、うん、よかったよかった、はい、ということで、はい、全員終わりましたけども、はい、どうでした皆さん。みんな可愛かった、
ね、本当に可愛かったね。ということで、まあね、はい、この中で MVP をね、決めたいと思います。これはね、私が決めます。独断と偏見で私が決めたいと思います。まあね、そうなの、まあ、これをあげるとか特にないんですけど、誰だろうな、ちょっと待って、かん誰なの、誰だろう、挙手制じゃないから、挙手制じゃないですね、誰だろうね、誰だろう、ね、みんな良かったね。じゃあ決めました。おお、決めました。それでは MVP、 はい、諸橋賞を発表したいと思います。じゃん、発表します。告白 MVP は大谷恵美里さんです。さすが大人の、ね、ありがとうございます。オフィスはどぎもを疲れましたもんね、今までのことで、まあ、特別にあげたいものがすごいあって、何ですか、ご褒美があるんですか、ご褒美を伝えたいと思います。ワクワク、ワシヤ、こちらをどうぞ。え、私の缶バッジとなっております。これはあのちゃんと私が夜な夜な作ったんですよ、これは。え、すごい。だからね、あの100均みたいにこうちょっと紙でできてるんですよ、こちら。なのでこちらをぜひつけていただけたら嬉しいと思います。おめでとうございます。え、すごい、なんかシワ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 とか言わない、はい、はい、皆さんもすごい楽しんでいただけたんではないでしょうか、みんなの告白、はい、以上、ファンの心を一番掴むのは誰だ、5月の告白選手権でした。イエーイ。はい、続いては私、滝脇翔子が MC を務める企画です。イエーイ。その企画は MC 滝脇 VS メンバールービックキューブ早揃えバトル。イエーイ。はい、この企画はですね、はい、私の特技といえばルービックキューブ、ね、ということで、メンバーと私でどちらが先に6面揃えられるかを競ってもらいます。無理だから、本当に本当にレベルが違うから、そう思うと思いまして、あの私1人対6人で、6人1人1面作ってもらって、みんなで6面で、あの1面は結構簡単なんで、キアラちゃん1回揃えたことあるよね、ほら、そう、キアラができるならどんなキアラのイメージ、はい、結構そうハンデだから、皆さん頑張ってください。頑張ってください。ということで、この中から6人決めてください。どうしますか。私忘れちゃったよ、やり方。やり方とか、やり方とかあるんだ。やりたい、やりたい、やりたい。お、あ、あと1人かな。じゃあ、まあやりたくない人がいるんですかね。はい、じゃあ6人、6人決まりました。はい、じゃあ6人で、はい、じゃあ6人で前に、前にお願いします。ルービックキューブを取って、もうバラバラになっているのでね。お、ありがとうございます。あ、そういうこと。さあ、1人1面、そうですよ、はい、もうね、滝脇選手はですね、もうご自分のルービックキューブですからね。自前、もう自前です。自前ですよ。さあ、皆さん心の準備はいいですか。わかんない、ぐちゃぐちゃだよ。それではいいですか、3人と3人ぐらいになっていただきましょうか。はい、それではいきますよ、皆さん。え、ちょっとマジでいきますよ、はい、いきますよ、皆さん、いいですか、はい、何でもいいですよ、メンバーは何でもいいです。それではいきましょう、 VS 滝脇ルービックキューブ対決スタート。さあ、口を動かす、手を動かさず、手を動かしてくださいね。手を動かしてください、皆さん。さあ、黙々と翔子やってる。さあ、私は真剣だから。さあ、佐々木さん、文句が多いですね。やり方調べたの。あ、調べたんですか。え、じゃあさっきの楽屋でね、いけそうな気がするって言ってたよ。今日はいけそうな気がする。もう一面揃いましたよ。さすが。待って、どういうこと、待って、もう何を揃えばいいか分かんないんですか。え、何色でもいいですよ。え、本当に分からん、分かんない、壊しそう、これ。壊さないでください。一面回らないところは回さないでください。え、これがここにいるから絶対にできない。9個ね、色を揃えてください。何色揃えようちゃんと決めてないんだけど。もう何色でもいいです。もう何色でもいいです。オフランスさん、あの回し方も上品って言ってますよ。ありがとうございます。さすがですね。あ、残り1分です、皆さん。そうでしょ。さあ、滝脇さんはどんなですかね。滝脇
張り替えたい。すごい張り替えたい。さあどうなる。お、でも翔子結構すごいすごいですね。でテレビで見るやつだもん、うん、こういう手さばきが、ね、入りきました。えぇ、すごい。だって回んないもん、ルーリックキューブ。すごいすごい翔子。さあまだみんな一面も揃えてないですか。できない。赤みんな回んないよ。できる風にちょっと回すとか、ちょっと手さばきだけはいいですね。え、もうどこと違うか分かんない。さあこれじゃあ負けちゃいますよ皆さん。あと3つ。無理頑張れみんな。あと3つ。あと最後まで諦めずにちょっと頑張ってください。これ明日になるよ。明日もできないよ多分。終了終了。はい、ということでルービックキューブ対決は翔子の勝利です。翔子の勝利です。やったことないんだもん、はい、そうですよね。なんでこの企画やったの。え、私が得意だから。そうですね。みんなどうでした、やってみて。ちょっと待って、そのままで、ね、お離れちゃいました。近い、近い。そのまま、じゃあお席にちょっとお戻りいただいて。はい、お疲れ様でした。はい、さあ、すごい。さあ、じゃあ暇な時に作ってもらっても大丈夫です。頑張ります。はい、はい、ということで、はい、残すはあと一つ、リーダーのあんちゃんの企画でございます。あっという間ですね。はい、翔子さん MC しましたっけ。翔子さんルービックを出しましたよね。特技披露みたいな。そうですね、やっぱでも最初に初回にやってて、はい、そうあんまなんかその1分っていう制限だったから、そう、ね、そうできなかったから、ちょっと今回はリベンジ、そうリベンジ、ハンデ戦で、ね、早かった、さすがでしたね。さすがでした。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。次はあんちゃんの企画です。はい、じゃあいきます。最後は私、山本アンナ MC を務めるこちらの企画です。代理 MC 就任記念クイズ山本アンナ2。はい、この企画はですね、私が前リーダーになった時もやりましたね。はい、今から私が山本アンナ自分にまつわるクイズ、そうだっけ、そうだっけ、あれやりましたよね。やったっけ、ごめんね、忘れちゃった。はい、しっかり覚えててください。はい、下道になりましたよ。嘘。そんな笑顔でごまかさないでくださいね。はい、ということでね、皆さんに私のクイズを出題します。はいはい、まあもう私はね、もう本当に毎晩毎晩、うん、みんなのことを寝れないぐらい考えてるんですよ。本当に。本当ですか。だからもう寝てなくってみんなのこと考えすぎて、そうそうそう、思ってねえだろ。はい、ということで私のことをね、逆にみんなはどれぐらい知ってるのかっていうのをこうちょっと分かっちゃう企画になっております。さあみんな知ってるよね、私のこと。分かる。知ってる。すごいね。ありがとう。はい、それではまあ私もね、出題はしますが、みんなに当ててほしいって思ってますから、そんな問題を用意しております。じゃあみんなフリップを用意してください。はい、それではまず第1問いきます。このメンバーの中で山本アンナ、私が男だったら付き合いたくないメンバーは誰でしょうか。やだね、それ。やだね、付き合いたくないメンバー。普通付き合いたいメンバーだけどね。女の子、私は男の子です。あ、そう、私が男、そうそうそう、彼女にしてしたくないってこと。そうそうそう、そういうこと。え、そんなメンバーいる、この中で。いい子よ、すごい、みんな、この中でいますよ。私は彼女にしたくないメンバーがいるの、いますね。悩みどころじゃなくているんだ。もうね、います。前回のね、前回のですね。みんないい、ね、みんないいよね、いい彼女になりそう。それぞれいいところがある。ロンドが料理できてるとか、うん、ねえねえ、マイカもできるし、できる。みんな手先がね、器用だったりとかさ、うん、優しいからさ、うん、さあ誰でしょうか。女の子っぽいし、うん、さあ誰かな。こっち側で選ばれたメンバーもやだよ。コメントではなぜかイオリっていうコメント大人気ですね、イオリ。まあ、イオリは違うんじゃない、あの彼氏にしたいとか、そっち系のイケメンとか。確かにイケメンですね、うん。さあみんな書けましたか。書けましたか。はい、書けました。じゃあみんなからフリップをオープンしていただきたいと思います。はい、フリップオープン。じゃん、じゃん、
お、いおり、いおり、私お、オフランス渚、自分はオフランス渚だと。そうか、じゃあ私がまずは答えを出したいと思います。私が彼女にしたくないメンバーはこちら。エリニアもちょっとショック、ショックすぎて。大谷エミリさんです。さあ、なんでなんでなんで、さあミリニアはさ、うん、さっきのオフィスだってめっちゃ良、ね、かったし、さ王道彼女じゃん。理由聞きますか。聞きたい、何です。この子が彼女だったら心配になるでしょう。あ、そうよね。そっちね、そっちですよ。モテそう、モテそうだから、確かに取られたくないからですよ。よかった、嫉妬しますよね。心配しちゃうよね、うん、正直、うん、全員彼女にしたいっすしたいっす、したいっす。さあ、じゃあなんでね、こう書いたのか、うん、まずじゃあ、いおりはなんで自分って書いたのかな。え、だって何もできないよ。あれ、そんなこと言っちゃうの。何もできないしっていうか、もうなんか大半私じゃないですか。そうですね、じゃあ、なんか、何ですか。部屋が汚いから。あー、みんなそんな感じ、みんなそんな感じ、うん、え、なんで人見のんの。え、だってよりのことが好きだから。あー、正論、うん、正論、ね、リサが気になる。リサ、花ちゃんが答えてる、はい、リサが気になる。アンナはリサと仲いいじゃないですか、うん、だからなんか友情関係で彼女としてはどうかなって思ったんですけど、ちょっと昨日載せてましたよね、うんうん、ツイッターで。あれ、え、何のことかな。別にね、アンリサコーションだよね。はい、さあ、オフランス渚さん、はい、私とは付き合いたくないかなって思いました。いや、付き合いたいっす。付き合いたいっす。はいはいはい、はい、終了会。理由が、さあ、キアラも私なの、うん、だって 私がもし男だったら、うん、私と絶対付き合いたくないもん。付き合いたいよ。キアラはなんか、うん、何も、確かにね、わかるわかる。いいこと言ったね。確かに何もできないから。その通りですね。いいんだよ。じゃあってことは誰も正解がいないということで、みんな私のこと分かってませんね。やばい、じゃあ次の問題でちょっと挽回してくださいね。はい、当てます。それでは第2問。私、山本アンナが1日なら入れ替わりたいと思うメンバーは誰でしょうか。皆さんお答えください。入れ替わりたいメンバー、さあ、入れ替わって何がしたい。そうですね、うん、お、早い、マイカ、あって思った。本当、うん、え、わかんない。何もわかんないんだけど、どうしよう。お、大場さん、さっきから何もわかんないじゃないですか。まあ、ね、花丸くんめっちゃ書いてたのに。おかしいな。いいとこばっかりだから、うん、そうですね。わかんない。サナツンは誰になりたいとかある。サナは、サナは誰だろう。ナータンかな。おお、あ、フランス渚さん。あ、ごめんなさい。ごめんなさい。オフランス渚さんですね。はい、設定は守ってくださいね。まあ、昨日全国握手会やったんですけど、うんうん、写真を、あの、オフランスさん の、 あの、うん、写真をめちゃくちゃ保存しました。うん、いや、ね、いや、メンバーの写真をね、結構保存するの。全国、あの、米子さんが撮る。でもね、圧倒的なオフランスさんが多くて。嬉しい。あ、本当にね。ありがとう。そうそう、可愛かったので。本当に。ありがとうございます。みんなになりたい。1日ずつ変わってみる、うん、それは贅沢ですね。あ、みんな書けましたか。それではじゃあメンバーのフリップオープン。じゃーん。お、ほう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 、瞳が多いんじゃないですか。しかも自分でも私。なるほど。じゃあ、まあ、私の正解発表を見ていただきましょう。はい、うん、私がなりたい人はじゃん。あー、すごい。はい、じゃあ私のこの理由はですね、うんうん、まあ、いつも瞳は、あ、瞳はっていうか、まあ、基本的に見下してるじゃない、私のこと見下ろしてる、うん、じゃない、見下ろすね。そうか、だからか。見下ろしてるじゃない、私のこと。だから、ね、私も瞳になってみんなを見下ろしてやりたいぞっていう。大きくなりたいのか。そうだから、みんなに、うん、だってさっきその話してたもん。身長すごい伸びてるんでしょ、今、うん、そうなの、いいな、ね、何飲んでんのよ、あなた。何も飲んでないわ。あの、いおりとね、そんなに身長が変わんなかったんだけど、うん、さっき背比べしたらめっちゃ私の方が大きくて、わかんないよ。待って待って、違う、いおりが縮んだのかもしれない。なんでこれやりすぎたんじゃない。あ、これやりすぎて。これなんで、やりすぎて。曲がる、曲がる、これからいなくなっちゃうよ。嬉しい、うん、そう、
ですね、うんうん、結構正解ですね、はい、そうですね。ねえ、なーたん、マイカって書いてるけどなんか、なんとなくなんとなく、あまり理由はないそうです理由ないそうですね。可愛いからね、可愛いから黙ってください、はい、あら、ミリニャはオランス渚さん、そうです、あの、そうですね、そうですね、あの、はい、なんと頭がいいから、うん、あ、私が違うって言いたいんですよ。違うんです、違うんです、あのたまに漢字が読めなかったりするから、うん、そういう面でちょっと慣れてみたいのかなっていう、それは確かに言えてますね、そうでしょ、はい、すいません。さあ、じゃあもう一問言ってもいいですか。結構今正解はいましたけどね、うん、結構いた、ね、さあサービス問題ですよ、次は。これはいけますよ、はい、じゃあ第3問です。せーるん、私が思うメンバーの中で一番ポンコツだなって思うメンバーは誰でしょうか。サービス問題ですね。これはもうサービス、この問題さあ、メンバー12人誰でもいいですよ。この問題飛ばしませんよ。え、なんでですか。どうしたんですか。飛ばしませんか。いいえ、飛ばしませんよ。ポンコツ、ね、さあ、皆さん、みんなポンコツですからね。まあね、結構言い合ってますもんね。あれ、ご自身はちょっとポンコツなのに何のことかな。すごいなんか隣でデカデカと書いてますけど、ね、なんかその方の名前をね、一面に、ね、そう一面に書いておきましたよ、私はもちろん。え、全然わかんない、またおばさん、私のこと本当知らないですね何もわかんない。花、頑張ってください。わからん。さあ、皆さんコメントやめてくださいね。コメントだね、おばさん、コメントポンコツやばい、ただね、その方の名前を書くのをやめましょうね、ちょっとね。さあ、みんな書けましたか。書けましたよ。書けました。さあ、花書けましたか。ちょっと待って、お兄さん書いてます、ね、ちょっと待って、そんなこといいから書いてくださいそんなこといいから。さあ、はい、花ちゃんが遅いのよ花ちゃん丁寧に書いてた、丁寧に書いてんだね。書けた。さあ、じゃあみんなのフリップオープン。じゃん、おかしいでしょ。おほほほほ、でもね、ばらけたね。そうだね、本当、うん、そうだね、意外に思ってたよりばらけましたけど、うん、あの、はい、なんか補欠つけるのよ、ね、ミリアンも補欠つけて消したよ。ミリアンよりも補欠よりも補欠してるね。みんな補欠システムなしでお願いしますね、はい、じゃあ私の、じゃあ答えを発表したいと思います。私が思うポンコツはじゃん、書き方おかしいでしょなんでこんなでもろはしだよすごいポンコツみたいに書くじゃん。もろはしだよ。一番ショックだったの言ったよ、キャラちゃんがポンコツって書いてポンコツって書いてたけど、さっきポンコツって言ってたから、うん、あ、じゃあポンコツって書くんだ。影響されてますね。さあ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 、さあつん、さあつん、さあつんの人手を挙げて、はい、1,2,3,4,5,6、おお、結構多いですね、さあつんとっていう補欠ですね、はい、補欠も多いですね。じゃあまず、なんでポンコツ、ね、ひとみさん、なんでですか。もうなんか私、さなつんとレッスン始まった頃、全然喋んなかったのね、うん、だけどみんなで軽食をレッスン上で食べてて、うん、そしたらなんかさなつんがなんかの発言をした時に、うん、あ、この子はポンコツだって思ってで、最年長だけど私、うん、ポンコツでしょって言った覚えがある。あ、それなんかね、マイカにも初期に言われた気がする。なんか生まれながらのポンコツだと思うよすごい締めるね、うまいね。生まれたと思ったら、あ、ポンコツなんだこの子ポンコツだみたいなじゃあ最近めっちゃしっかりしてると思うんだけどね自分で言うの、そうやね、自分で言っちゃうの。ほんとちゃんとしっかりしてない。まあ、してしてる。まあ、MC にもなれたしね。そうだよ、そうだね。じゃあリサはサナツンって書いてるけど、なんかエピソードとかある？ポンコツだなって思うところとか。常に、あ、常にポンコツだなって思われてるよ。3文字で答えられましたね常に。で、終わり、それでエピソードなしの。いや、違うよ、ちゃんとなんか、うん、やっぱ最年長だし、うん、めっちゃ大人な考えの時すっごくあって、うん、なんかこう子供、自分はまだなんか子供なんだよね、うん、心が、うん、だけどなんかすごい本当に大人な考えの時が本当に多くて、うん、だけどなんかそういう面だけじゃなくて、うん、たまに出してくれるポンコツが、うん、褒めてディスるタイプ。そう、褒めて
レント。こういうスタイル。さあ、じゃあ、いおりは？私？自分っていうのはアンナのことなんだけど、私イオリ自分かな。そうだな、イオリかと思った。私ポンコツやの。ないべ。じゃあまずじゃあサナ聞きましょうか。まあツーまだみんな言ってる通りもポンコツ、すごいポンコツだなって思うけど、なんかアンナも結構ほらみんな言い間違いしたりとか漢字読めなかったりとか、意外とね。だから私の思ったのがリーダーになってからポンコツになった気がする。ポンコツリーなんか本当に言ってる。それまでは私マジでポンコツじゃない。いやなんかリーダーになるまではそれもリーダーになるまではすごいなんか、うん、なんだろう、熱くこう本当になんか熱くねこうメンバーも、うん、今もそうだけど、うん、感じだったんだけど、うん、もう最近すごいなんか、うん、ポンコツに言われたくないんだけど。ポンコツが認めるポンコツってことじゃない？なんかポンコツオブポンコツやだよ。なんでな。嘘びっくり。待って、のんちゃんも自分自身ってあんちゃん。あんのこと。ほんまに？やばくない？このグループ。ショックだよ。大人のリーダーがポンコツ。やばくない？サナちゃんもあんちゃん。あんちゃんも。だから最終的になんかまあサナちゃんはもうポンコツって多分みんな知ってると思うから、知らないだろうポンコツメンバーも。みんなさポンコツとあの勉強ができない違うから。そこ分かってくれる？本当に。うん。そっか。そっか。その話題好きだよね。本当にどこでも最近ククが言えない。7のだ。これねこれねもう面白くないの言えちゃうから。そう言えちゃうの。そうそうそう、あ言えて当たり前ですね、うん、はいどうぞ。7、1、7、2、7、7、8、7、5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 、7
クノダン、クノダン、サナツンって言ってるよ。サナツンのポンコツはね、悪いことじゃなくて可愛いポンコツなの。ありがとう、こちらは憎めないポンコツ。アンナは普通におバカなんだと思う。嬉しい言われちゃった。そう、ポンコツじゃなくておバカ。だからさっきからその笑顔で言うのがいいですかね。ありがとうとか言ってるいおりさんもね、なかなか感じ読めてないですよ。いや、負けます負けます。いや、だってさ、あの、たまに場内アナウンスやるじゃん、うん、この前の銀河劇場で、うんうんうん、前のケモノフレンズでもさ、うん、あの、アナウンスがあってさ、うん、場内アナウンスってやったのにさ、うんうんうん、またさバナイアナ…本当にね、感じが読めない。そうですね、本当に私、場内読めましたからね。あ、そうなんですか。ですか。じゃあ私はかっこいいポンコツですね。勝手に、ね、命名しないでくださいね。さあ、こんな感じでお送りしてきましたけども、はい、あの3問中、みんな何問正解した？2問正解した人、1問いるんじゃない？じゃあ2問の人手挙げて。あ、でもいるよ、他にも。え、高松とサナでしょ。高松とサナ、うん、そう、うんうん、私2問だよ。お、あれ、またひとみさん一人ですか。あ、キアラも、アリサも、うん、キアラ、リサ、ひとみが、じゃあ一番正解したということですね。おめでとうございます。おめでとう。ひとみさん、パート3があるかもしれないので、2までやったこと覚えててください、ね、はい、今ちょっとまだ思い出せないんですけど、これは覚えとこうと思います。お願いします。お願いします。記憶力ある方だと思うんですけどね。今回も勝ったのでね。それ何なんですかね。ありがとうございます。謎。はい、ということでね、はい、さあ、もっと他の皆さんは私のことしっかり分かるように、はい、ね、特に花、遅いですから。分かってますよ、もちろん分かって。いつもあんちゃんのことしか見てないんで。あんちゃんしか。ありがとう。あんながいっちゃん可愛いよ。ありがとうございます。はい、はい、以上、代理 MC 就任記念クイズ山本アンナパート2でした。さあ、それでは今日の1時間の放送の中で一番頑張っていたメンバーを発表する時間が参ってまいりました。はい、はい、ユーザーの皆さん出番でございます。出番です。やった。今から投票で、MVP を決めたいんですが、まあ、順番はですね、座ってる順、マイカが1番、オフランスさん2番というふうに、で、そして1,2,3,4,5,6番が佐竹さん、のんの、で、6,7,8とどんどんやってきますけども、皆さん大丈夫でしょうか。大丈夫ですか。はい、さあ、今日は9番までね、ありますからね、はい、じゃあ皆さんぜひ投票してください。お願いします。決められないっていう答
回もあるよ。決められない。みんな頑張ってたね。今日告白全員良かったし、良かった、本当に良かった、ね、めちゃくちゃひねってたから。なに、私たちがいないからやるのかな。あれ、そういうこと。おかしいな、おかしいな、おかしいな。2人の告白も聞きたいな。そういうのいいですね。せっかくユーザーさんがね投票してるんですから。だからそう、だからみんな見たいって言ってるよ。そんな邪魔できないですか。好きだけど使えないんだよ。そうだよ。じゃあ無理ですね。私それしか無理なんで。使えません。すいません。はい、さあ、結果出ました。結果出ました。さあ、早い、皆さん結果が出ました。1位は3番お誰す、高松さん。おー、すごい、おめでとうございます。何が一番だったんだろう。そう、よかった。ということで高松さんにはスイーツをご用意いたしました。すごい、何これ、何これ。じゃあ高松さん、アメリカンドッグじゃん。前の方に出て、すごい、なんだなんだ、手こずってるぞ。ロックかかってる、ロックかかってるな。え、すごい、何これ。アイスだったら溶けちゃう。ポンコツですね、いおりさん。何見えたの。さあ、何ですかこれは。あ、でも結構僅差です ね、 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 2位がオフランスさん。ありがとうございます。え、2位が2個ある。2位が2個。バームクーヘンで有名な、バームクーヘンで有名な年輪屋の小さなバームツリーです、お、ツリーの。お一人のために1本ずつ焼き上げたバームクーヘンです。美味しそう。それではいただいてください。あ、JR 品川駅限定の厨房厨房仕立て仕立て蜂蜜レモンの本卵かけです。プレーンと茶色い方はショコラとなっております。さあ、プレーンを食べた。甘い、美味しそう。ホットドッグあるみたいな。美味しい、美味しい。今日はその笑顔ですね。なんかね、久しぶりに甘いもの食べて幸せで、うん、あ、そうなんです。ありがとうございます。おめでとうございます。おめでとうございます。よかったです。おめでとうございます。さあね、皆さん次からまた柴田さんがね戻ってきますけども、うん、はい、次からも全力でこの番組盛り上げていきましょう。はい、はい、さあ、イコラブ大特訓中、そろそろエンディングのお時間となります。はい、今日は柴田さんがねいない中での放送でしたけど、うん、皆さんいかがでしたか。うん、いや、なんか褒めてくれますね。でも注意してください、ここのメンバー褒めて落とすタイプですから。そうだね、気をつけてくださいね。本当ですか。安定感、安定感ありがとうございます。大谷さんどうでしたか。そうですね、あの2人ってやっぱ MC やりがちじゃないですか。その横のショコがあの的確 な、 なんか意見をちょいちょい挟んで。分かる分かる、確かに。そうそうそう、サポート2人だからね。ちゃんとコメント。めちゃくちゃ向いてるなって思いました。やったー、確かにそれは思います。冷静のね、そうだね、ずっと冷静だった。ありがとうございます。いいです、ありがとうございます。キャーちゃんどうだった。はい、今日途中からの参加になってしまって申し訳ございません。全然だよ。でもなんかすごいみんな MC が上手でなんかすごいなって思いました。ありがとうございます。ね、楽しかったです。オフランスどうでした。どうでした。あ、はい、すごかったです。上品な答え、ありがとうございます。メルシー。発音も良いですね。良いですね。ありがとうございます。ありがとうございます。私たち MC 楽しかったけど、楽しかったんだよね。うん、そうね、けどまあなんで私がポンコツなんだろうっていう気持ちが一番大きいかな。一番引っかかってる。どうだった。なんか2人はやっぱりやってたから、うん、やったことあるから、うん、すごい緊張してたけど、まあ、助けてくれるだろうとか思ってたけど、こうミリニャが褒めてくれたからすごい嬉しい。え、すごいよかった。助けてくれてるの翔子だった、うん、ありがとう。いえいえ、ありがとうございます。まあね、やっぱりね、毎回やるとね、柴田さんのありがたみを本当に、ね、そうですね。なんだろう、すごい言ったしまた失礼かもしれないんですけど、お父さんみたいなお兄さんみたいな感覚でいるから、ね、柴田さんがいつもありがとうございます。ありがとうございます。私たち3人だけだよ、ね、柴田さん1人で12人をまとめてくれてるから、ね、かね、ありがたいですね。ありがたい、ね、柴田さん
ありがとうございますってね、お仕事なさってますから。はい、ではここでイコールラブのお知らせをしてください。お願いします、はい、お願いします。今日のメンバーは、はい、毎回ひとみ、いおりですね。なんと、あ、あの3人ですね。 あの3人でこの並びですから。あらまぁ、喧嘩しないでね、喧嘩しないように、仲良くね、喧嘩しないです。はい、お願いします。はい、私たちが音楽イベントアットジャム2018に出演します。日程は5月26日土曜日、イベント初日です。場所はゼップダイバーシティ東京です。今週なので皆さんぜひ楽しみましょう。待ってます。待ってます。待ってます。お願いします。はい、そして手遅れコーション発売記念個別握手会の第12次受付を、あ、応募受付を行います。受付は5月23日水曜日の12時から5月24日の木曜日12時までです。コアクの日程は6月10日東京は TFT ホール1000、6月24日大阪はマイドーム大阪、7月14日東京の TFT ホール1000、そして7月15日は愛知の吹き上げホールです。はい、吹き上げホールです。はい、私の地元です。はい、今回はね、たくさん小悪があるので、ぜひ皆さんと握手できたらなと思います。よろしくお願いします。お願いします。はい、そして手遅れコーション発売記念の全国握手会もあります。5月27日日曜日、大阪は松下 IMP ホール、6月2日は土曜日、愛知のエアポートウォーク名古屋です。このついこの間ね、全国握手会させていただいて、すごく素敵な日になりました。皆さんよかったら全国握手会来てください。待ってます。お願いします。ありがとうございます。さあ、じゃあ3人お席にお戻りください。ありがとうございます。やっとね、全国握手会、ね、個別握手会始まって本当に ね、うん、やっぱさ、握手でさ、直接このサードについてすごい聞かれたりさ、うん、どういう関係、本当どういう関係なのとか MMA でさ言われるけどね、すごい嬉しいですね。嬉しいです。楽しみね。ね、なんか今度また柴田さん、いや、日比谷もありますしね。そうですね、そうですね。はい、はい、何ですか。なんか柴田さんがまたね、こうやって来れなかった時にまた MC が多分変わると思うんですけど、なんかやりたいなっていう人いますか。おマイカとフランスさん。でも前回やったね。前回やったからもうなんかね、そうね、いいですね。ありがとうございます。やったことないメンバーはどう。お、ハラ、いつもガヤ芸人なんだけど、いや芸人じゃないですよ。ちょっとね、うん、なんかまとめるの苦手かなって思ってたんですけど、いや見てみたいよね。やってみたい、やってみたいね。ノノちゃんもね。え、なんでなんで、なんでなんで。でもノノが仕切るのも面白そうですね。面白くないよね。ね、すごい見てみたい。え、でもなんか話がごちゃごちゃになっちゃいそう。それがいいんだよ。なんかさ、この企画、なんかこういう企画やりたいとかない。何ですか、それは。ちょっと待って、もう大丈夫です。はい、じゃあ高松さん。身長測定と、あとイヤホンガンガン伝言ゲーム。あー、やるか。絶対面白いと思う。いや、私身長測定言ったんですよ、スタッフさんに結構前に。だからもうやりたい。ね、やりたい。絶対詐称してるもん。それを暴くために。違う、自分でも詐称してるかもって自信はある。ね、やりたい、やりたい。学力はいいです、いいです。大丈夫です。大丈夫です。でも面白そうだね。面白そう。確かにいいですね、いろいろ。イヤホンガンガンゲーム私もやりたい。ねえ、やってほしい。視聴者さん迷惑だろうけどね。うるさいね。そこで柴田さんにフォローしていただいてということですね。はい、ということで、はい、そろそろリサとか MC やりたいとかない。なんかこの企画やりたいとか。なんだろうね。でもなんか私いつも博多弁喋ってるから、なんかみんなの博多弁とか聞いてみたいな。あー、いい。博多ね、方言で。さあ、まあそんないろいろ思い浮かびますけど、最後はね、オフランス渚さんのことも柴田さんにもお伝えしなければね、いけませんからね。ね、せやな。はい、はい、それでは皆さん、次回の放送は6月4日月曜日19時からの予定です。お楽しみに。それでは皆さん、ありがとうございました。ありがとうございました。